コーヒーカップとか、ちっちゃいの日本のコーヒー。で、初めはこれ、金取られなかったんだ全部、おかわりフリーなんだよね。コーヒーついで回るのが仕事のメインじゃん。で、たくさんついであげると、チップもらえると。私は、現在、私ですね、石橋